かに2番の高橋よしのりが上位人気ですが、6番谷津、7番の新井とこの辺りも差がありません。一着勝負の戦い、ブルーランプが消えます。3秒前、第4レース準決勝戦 B スタートしました。20戦の3者のスタート争いは左内から2番の高橋よしのりが行きました。3番の今田、4番の辻と結果は下り発進、1番の原田がフランのところを高橋が捉えて早くも先頭。そして40戦からは速攻決まっているのは6番の谷津啓司が、もうこの3コーナーでは3番手に上がっていまして、同伴の7番の新井啓太はだいぶ後ろにいます。新井啓太現在5番手、残りは5周回。2番の高橋よしのりが先頭、さあ6番の谷津啓司が優勝を目指しまして、早くもここで2番手に上がろうかというところ、3番の今田のインコース前輪ねじ込んで捉えました。そしてここに追いつき気味は7番の新井啓太も6番谷津との車間を締めにかかります。残り4周回、やはり人気の3人での決着は濃厚でしょうか。3番の今田が3番手で我慢していますが、そこに7番の新井啓太の前輪がかかって捉えました。これで人気3人上位独占となっています。さああとは順位がどうなるのか。先頭2番手、2番手、3番手はほぼ等間隔か。2番の高橋まだリードは十分だ。残り3周回、2、3番手の方が間隔が縮まってくる。新井啓太が6番の谷津啓司を射程圏に捉えようとしています。谷津の後ろ新井啓太が接近しています。2、3番手の間隔わずか、2番の高橋先頭は揺るぎません。2番手6番の谷津の後ろ新井が狙って残り2周、しかし谷津啓司が蓋をする。谷津啓司が抑え込んでいます。抑え込みながら先頭との車間も縮めている。さあ完全なる三つ萌え戦となってくる。残り1周半、先頭2番の高橋に6番の谷津啓司、7番の新井啓太、さあ椅子は1つしかありません。一着勝負、ブルーフラッグ残り1周回。さあ高橋が一つの輸送もぎ取れるのかどうか。6番の谷津2番手変わらず、7番の新井啓太もなかなか仕掛けられません。体勢に変化がありそうでありません。先頭から最後方ほとんど半周の差がついています。完全に前3人の競争となりました。2番の高橋を一人振り切ったか、氷ベテランの清水が人気の中心、清水から西原、田中、悟、この辺り売れました。ブルーランプが消えます。スタートまでは3秒前、第5レースの準決勝戦 A スタートしました。10戦は枠なりか、1番の笠原がスタートが捕まりそうです。早くも2番の清水が先頭いたしました。ついていった竹本、その後4番の伊藤、5番の花田、そして7番の西原、速攻で一気に4番手へと上がる。6番田中悟はその後になりました。さあ4番の伊藤翔馬が3番の竹本を捉えて突き刺して 3,4 コーナー2番手へと上がって好ポジション。レースは2周目へと向かいます。伊藤翔馬はかなり小さめのコースを通っています。2番の清水に詰め寄るのか、4番の伊藤翔馬、7番の西原智明3番手。さあ4番の伊藤翔馬が一発を狙っているのか。2番の清水の直後、もうほとんど差がありません。さあインコースを狙えるのか、そう簡単に抜かせないか。2番の清水、残り4周切りました。前の3人が現点では抜け出しています。4番手は離れて5番花田、そこを捉えると6番の田中悟。さあ前の3人、先頭が清水、4番の伊藤翔馬の外から揺さぶってくるのは7番の西原智明。外から西原が伊藤翔馬をかわすのか。残り3周回、ここでかわした西原が一気に2番の清水の外、こちらもかわそうとしているが、インコース粘る粘る4番の伊藤翔馬、おっと危ないぞ、大丈夫か、入ってくるのか、入った入った、伊藤翔馬入った。外から西原サンドイッチ、2番の清水3番手交代。前3人の激戦は伊藤翔馬先頭か。残り2周回、6番の田中悟は離れた4番手、先頭4番伊藤翔馬先頭、7番の西原智明2番手、3番手は差が広がって2番の清水隆となっています。さあ優勝はもうこの2人で間違いなさそうだが、さあトップ争いどうなるか。ブルーフラッグ残りは1周回、4番の伊藤翔馬先頭、2番手7番の西原智明、これは勝ちある勝利となりそうか。4番の伊藤翔馬です。2番手が7番の西原智明、
3番手は大きな差が広がって2番の清水となりました。4番伊藤翔馬、最後西原接近でゴール。ベテランの岩田、人気の中心です。岩田から4番の岩沼、さらに1番米里、2番のサリア、ゼロハン勢も売れています。ブルーランプ消えていきます。スタート5秒前、3秒前、第6レース準決勝戦 A スタートしました。ゼロハンのスタートはインコースから米里が行って枠なり、4番岩沼好スタート、3番の赤織下がりました。5番の柴田健二が赤織を捉えて4番手に上がっています。7番の岩田が30銭から先行、6番の水草田が最後方です。逃げるのは1番の米里です。米里もこの不安定ソロは得意としています。2番手サレを突き放しました。3番手から4番の岩沼が接近し、その後ろ5番の柴田が控え、7番の岩田幸は中段の5番手を走っています。2番手争いが4台固まりつつあります。後方遅れて6番の鈴木聡太、3番赤堀最後方です。岩田が5番の柴田のインコースを狙ってくる 3,4 コーナーです。2番手集団4社固まっていますが、岩田がさばいてきました。インコースから一気に来るのは7番の岩田、2番手まで上がってくる1コーナーです。サレを捕まえた。先頭1番の米里のペース、2番手に7番の岩田が上がった。ともに不安定走路得意としている2人が先頭2番手ですが、岩田の勢いがかなりいいようです。先頭2番手の距離が一気に縮まっています。まだ3周あります。残り3周でこの距離感勢いですと十分に岩田捉えそうな雰囲気。3番手以下は大差がつきました。2番のサレアの後ろ4番の岩沼が接近です。さあトップの際は1番の米里に7番の岩田、優秀はもう2人で間違いなさそうですが、ちょっと岩田が滑ったか。残りは2周回、逃げ粘っています。1番の米里信秀、7番の岩田がこの2コーナーあたりで接近する。内を伺ってくる岩田、前輪かかっている。こうなると岩田か、飛び込んできました。ここで蹴りをつける7番の岩田幸雄が先頭だ。1番米里2番手交代、3番手は2番のサレアが優勢でブルーフラッグ。残り1周回となりました。これで上位体制固まったか。2番サレアの後ろ4番の岩沼はちょっと離れています。先頭7番の岩田幸雄です。人気に応えました。2番手が米里、そして3番手差が広がって2番のサレアの格好となっています。7番の岩田幸雄快勝でした。2番手米里。上位人気相当かぶっています。7番の早川から20銭の2人、あるいは3番の塚越絡み植えました。固く収まるのか。ブルーランプが消えていきます。5秒前、3秒を切りました。7レース準決勝戦 A スタートしました。10戦の3者ですが、伸びていくのは4番の木村恭平か、インコースから2番の谷川が行っています。そして5番の田中聡もワープするようにもう2番手から先頭か。5番の田中聡が鮮やかな速攻で先頭に突き抜ける。早川聖太郎も3番手に上がってきています。人気両者が序盤戦で先頭2番手へと抜け出しそうです。2周目に入りました。鮮やかな速攻で田中聡が先頭です。しかしもう早川も2番手に上がっています。3番と2番の谷川、その後3番の塚越、6番の森村と続いております。完全に前の2人、優秀権はもう決まったと言っても過言ではないか。残り4周回、あとは順位の変動がどうなるでしょうか。田中聡が先頭も早川聖太郎追いすがる。先頭2番手の距離感がじわりじわりの縮まっている中盤戦です。3番手以下も大きな間隔空いているんですが接戦です。2番の谷川に3番塚越、先頭も変わっていく。ここで早川が捉えました。早川が5番の田中聡を捉えて先頭、3番手もほぼ同じタイミングで3番の塚越がかわして上がっています。前の2人、そして3番手争いの2人と大きな差が広がっています。残りは2周回、早川聖太郎先頭、
ここまでカーケは大丈夫でした。2番手が5番の田中、食らいついての2番手、そして3番手は差が広がって3番の塚越が2番の谷川を突き放しています。先頭争いは29期の攻防でした。3番手争いは23期の攻防でしたが、7番の早川と3番の塚越がそれぞれの争いを競り勝ってブルーフラッグを迎えています。このレースも先頭から最後方は大きな差が広がっています。先頭7番の早川聖太郎、不安定走路も乗り越えて連勝ゴールとなりそう。5番の田中聡とともに一走を決めています。3番手は3番の塚越博之。無観客、歓声ありません。激しい雨音もありません。響くのは爆音のみ。そんな中、優勝の雄たけびを上げるのは果たして誰か。ブルーランプが消えていきます。高橋おしのり人気の中心、3秒を切りました。7レース優勝戦スタートしました。注目のスタート、高橋は上々でした。20戦のスタート、アウトコースから4番の田中が行くのか、インコース3番の伊藤翔馬、こらえられるか。1、2コーナーです。こらえました。そして先頭早くも2番の高橋よしのりに変わっています。序盤戦で米里を攻略しました。高橋よしのりが先頭だ。伊藤翔馬3番手、中段では西原が4番の田中聡を捉えている。後方6番の岩田、早川聖太郎最後方。レースは2周目に入っています。高橋よしのりがこのチャンスをつかみ取ることができるかどうか。まずは序盤戦先頭に立ちました。2番手米里が3番の伊藤翔馬を抑え込んでいます。3番手伊藤、そして5番の西原の動きはどうか。4番手であります。ややこのレースもやはり縦長となってくるのか。残りは4周回です。2番の高橋が先頭も米里もそれほど差を広げられていません。3番の伊藤翔馬を突き放した1番の米里信英、軽ハンデ勢のレースとなるんでしょうか。3番の伊藤翔馬の後ろ、西原智明もなかなか追えない。かなり滑っているんでしょうか。残りは3周回です。なかなか後ろの選手が上がってこられないような状況。これは先ほどの6レースと似たような展開となっています。こうなると2番の高橋には追い風の走路コンディションであります。高橋おしのり先頭だ。米里も懸命に食らいつく。3番手が3番の伊藤翔馬、西原4番手と全く体勢に変化がありません。早川も後方のままであります。先頭2番の高橋よしのり、2018年8月以来の優勝が見えてきた。2番手米里も2018年1月以来の優勝がかかっています。3番手3番の伊藤翔馬は昨年8月以来の優勝がかかるが、高橋リードが広がってブルーフラッグ。さあ優勝が見えてきた。久々の優勝が見えてまいりました。2018年8月以来およそ3年ぶりのビシュエ。2番の高橋先頭、3番手ここで西原が動いた。3番手へと上がったが、波乱で伊藤翔馬差し返してくる。高橋久々の優勝ゴールイン。チャンスをつかんだ高橋よしのり。注目の結果は？